レリエンスメディカルの小林と申します。当社では型落ちのエアコン、あと未開封のエアコンの買い取りをしております。お売りいただける方がいらっしゃいましたら、ぜひこの動画の説明欄に記載の LINE、電話番号、メールでご連絡ください。どうぞよろしくお願いいたします。